おじいちゃん、おじいちゃん、動物すごいお好きなんですね。ああ、まあ好きっていうか、人肌が恋しくてのえ？こんな年だから人間はもう諦めて触れ合いコーナーのモルモットで肉欲の茶を濁しとるんじゃ。何ですか肉欲の茶って。気持ち悪いおじいちゃんだ。気持ち悪いおじいちゃんだった。この温度と反応が許容範囲なんじゃ。同じ目的ですか。違います。何ですかその気持ち悪い目的。気持ち悪くなんかない。猫をたくさん飼ってる一人暮らしの女の人いるじゃろ。あれも同じ類じゃ。違います。あの子たちも肉欲が漏れ出てしまっているんじゃ。違います。お嬢ちゃん、人間はいくつになっても本能の奴隷なんじゃ。日本の福祉ってこんな問題抱えてるんだ。ありがとう、ありがとう。おじいちゃん、ありがとう。私と触れ合いませんか。いいの。私短大の福祉学部に通ってるんですけど、これからの日本はお年寄りの方のケアをしなきゃいけないんです。おじいちゃんの話聞いてたら私にも何かできるんじゃないかなって。お嬢ちゃん、食事だけなら1万円、手をつないで動物見るなら3万円でどうですか。パパ活女子じゃん。パパ活って若者の間でこんなに馴染んでいるのか。なぜ君みたいな子が触れ合いコーナーにいるんじゃ。いろんな男の人の汚い感情に触れて、感情のない動物に触れると安心するんです。触れ合いコーナーがトー横化してる。お土産コーナーのショッピングだったら5000円でも大丈夫。お嬢ちゃん、これからの日本は高齢者へのケアではなく若者の貧困化対策じゃ。教授や政治家の方たちはそうは言ってませんでしたよ。